おはようございます、やんちゃです。2024年7月20日土曜日の朝です。よいしょ。タイマー15分。はあ。はい、お願いします。ただあれなんだよね、タイマーをやってもしょうがなくてストップウォッチにした方がいい。はい、それはそう。はあ。はい、昨日何の話したっけ。昨日 SD カードを挿したまま MacBook Pro を落下させて MacBook Pro と SD カードを壊した話しましたっけはあ、本当につらいで、結局あの後ペンチで抜こうとしても全然抜けないから、あの Apple Store に持ち込んだんですよ。あの調べて、あの予約の空きを調べて、あの今すぐ受け付けられる Apple Store を調べて、あの丸の内の Apple Store が空いてたんで丸の内に行ってきました。あの会社に行く途中にね。いやで、なんかジーニアスバーでそのジーニアスの人が、じゃあちょっとお預かりしますって言ってバックヤードに持ってって、なんか5分ぐらい経って戻ってきたんですけど、ジーニアス3人で力いっぱいやったんですけどダメでしたって言われて ジーニアスが力任せに SD カードを抜こうとするところを私も見たかったねちょっと危険なレベルで力を加えたけどやっぱりダメですね、抜けませんねって言って、で多分抜けたとしても SD カードリーダーが壊れてるだろうから、その MacBook Pro の SD カードリーダーってロジックボードにもう直接実装されているやつなんですよね。だからその SD カードリーダー部分だけユニット交換とかっていう、そういう便利な修理に便利な構造にはなってないと。だから、まあ、ロジックボード交換ですねって言って、ロジックボードってもう本当 MacBook Pro の中の多分9割ぐらい占めてる部品ですけどだから CPU とかメモリーとかストレージとか全部ひっくるめてまるっと交換するみたいな感じになるわけですけど、大変ですね。いやー、で、あのもともと年末近くなってきたら、年末っていうか秋になったら修理に出そうと思ってたんですよ。あの画面の一部分が焼き付きでなんか茶色く変色しててこれやだなってずっと思ってたんで、だからまあそれもお願いしますって言ったら、いやそれも全部ひっくるめてアップルケアでやれますんでって言って、しかもなんかシステムテストしたらなんかロジックボード以外にもトラックパッド部分もエラー出てるんで、多分トラックパッドもなんか前から壊れてたか今回の落下で壊れたか分かりませんが、壊れてますんで交換しますって話になって、なんか何でも交換、全部交換で、キーボードもちょっと怪しいとかって言ってたから、え、じゃあちょっとなんかいい感じにしといてくださいみたいなそう、画面も交換だから、画面もあのパカパカする上の部分をまるっと交換することになるんで、そうするとじゃあ元々わしの MacBook Pro だった部分ってどこが残るのよみたいなそんなどこも残らないじゃんみたいな感じで、もうちょっと面白かったけど、これがなんかもし Apple Care がなくて修理するとなったら、じゃあいくらかかるんだっていう話なんですけど、27万ぐらいかかるらしい27万はね、まあもちろん新しい MacBook Pro を買った方が安いとは言わないですよ、の半額ぐらいではありますけど、なんていうの、 SD カードを挿したまま落下させただけで27万ってちょっと嫌すぎますよね。それが Apple Care を使うことによってなんと37,100円になります。それでなんか画面の交換から何から何まで
全てひっくるめて修理して完璧な状態の Mac をお届けしますみたいな。よかったですね、 Apple Care に入っていてって言われて、まあそりゃそうなんだけど、37,100円結構一人の人生が変わる金額ですよ、37,100円って。はあ、いやマジでいや本当に辛い。しかもそのアップルストアに持ち込むためにタイムマシンでバックアップを取らなきゃいけないから、タイムマシンでバックアップを取るためのストレージを45,000円ぐらいかけて買ってるわけですね。だから合わせると82,000円ぐらいかかってるわけですね今回。しかも10,000円の SD カードが1枚潰れてるんで90,000円ぐらい飛んだいやもちろん SSD は SSD は残るし今後活用できるから、まあ、その分は差し引くにしてもですよ、50,000円近く飛んでることになるわけですよね。で SD カードはもしかしたらクレジットカードの保険で80,000円とか70,000円ぐらいか、70,000円ぐらい戻ってくるかもしれないから、まあじゃあ40,000円ぐらいですか飛ぶのは。本当に無意に飛ぶのは40,000円ぐらいですか。でも SD カードも同じのを新たに買おうと思ったら15,000円かかるからな。まあそれは次のセールで買うとして、はあ、辛い。40,000円一気に飛ぶのはまあまあ辛いですよね。なんか昨日だったっけ一昨日だったっけ、なんかレンズ70mm 350mm の望遠ズームレンズ100,000円ぐらいするんですけど、これが値上げになる、しかも今キャッシュバックキャンペーン中だから今買うかどうか悩むとかって言ってて、でも100,000円はちょっとなって言ってるところ、90,000円ぐらい出費出たよはぁはぁだよ本当。いやー辛すぎ、はぁしんどいですね本当に。お金がないただまあしょうがない、これもザッツライフ、ザッツライフ、はい、こういうものを乗り越えて生きていかないとねいけませんね。ちょっと今日もいくらなんでも暑すぎなので、あの運動とけん玉お休みです。はあ、マジで暑いよ今ちょっとね本当に無理するのをねやめました。でこんなに暑い時期もそんなに長くないだろうと思っているので、はい、ちょっと今だけもし早朝の撮影ができたら、早朝の撮影ができた時だけ運動けん玉やるようにしますよ、はい、今日はもう10時54分とかなんで、多分1日の中でも一番暑い部類の時間帯ですね。はあ、さてと、今日は7月20日土曜日っていう話なんですけど、足立区にとっては特別な日なんですよ。年に一度の荒川の花火大会足立の花火ですよ。毎年何十万人もの人が荒川の河川敷に集まって花火を鑑賞するわけですけど、実はこの屋上から見ることができるんですよ、その花火を。なんと、はい、ここから見ることができると。で今このちょっと見せられないんですけど、この屋上結構広いんですよ。300平米ぐらいあるんですけど、すでに場所取りがされてる、シートが張ってある縄張り争いがもう勃発していてやばいですね。多分午後になるともっと張られると思うんですけど、はあ、しかもねはちゃめちゃにでかいシートを、ここは俺の土地だみたいな感じで確保されてて、なんかいいと思ってんのっていうか何百人か住んでるマンションで300平米しかないのに、なんかそのうちの多分これは10分の1ぐらいをシートで確保していて、多分ここに 2,3 人入るんだと思うんですけど、
そんな独占の仕方をしていいと思ってるんですか。この一番前の部分に、はあ、なんかね、まあいいんですけど、早い者勝ちって言いたいんでしょうけど、もうちょっと譲り合ってね、やってほしいなって思ってて、まあ無理でしょうね。人間が本能に従って生きる限り縄張りを確保するっていう本能から逃れられないので。はあ、まあだからその縄張り争いっぽいゲーム、サッカーとかラグビーとかアメフトとか、ああいうやつがみんな好きなんでしょうね。でもむしろそういうゲームにその人間の本能をこう向かせることによってリアルの闘争を抑制している可能性がある。いや、わかんないですけどね。なんかサッカーとかフーリガンとかね、いるからサッカーファンが日本ではあんま聞かないですけどね。浦和レッズぐらいですか。いや、わかんないですけど、これは別に特定の球団を球団するつもりはなくて、そのわしの中で単にイメージがあるっていうだけで、別に他のクラブチームがファンがフーリガン的なことをしないとは言ってないです。いや、浦和レッズファンがしないとも言ってないです。はい、わしのあくまでイメージ、今まで報道されたニュースからのこうなんか経験です、これは。はい、っていうのはあるけど、まあつまりゲームの外に漏れ出てきてしまうことは多少あるけど、まあそれを差し引いても、なんて言うんですかね、火炎瓶を投げたりとか、まあそういう反政府活動とか、なんて言うんですか、ああいうのをなんて言うんですかね、パルチザンっていう、確か、シビライゼーションっていうゲームがあるんですけど、シビライゼーションで、国の統治力みたいなやつが下がってくると、だんだんこう市民が反乱し始めて、統治力がゼロになると、なんか反乱軍みたいなやつが、なんか勃発して、なんか蛮族みたいな、蛮族属性のユニットがポップして、で、国に対して、なんか、その時代の最新兵器を使って攻撃してくる。で、それに負けると自分の統治してた土地が荒野に戻っちゃうっていう問題があって、蛮族が支配する地域みたいなやつに変わっちゃって大変なことになるっていうシステムがあるんですけど、そういう感じ、それを誘発するのがパルチザンっていうなんか計略だった気がする。パルチザンっていうのはそういうのを煽る工作活動のことをパルチザンっていうんですかね。ちょっとよく分かってないんですけど、はあ、なんでこの話になったんだっけ。そうそう、だから屋上ですら、この平和な屋上ですら年に一度花火がある日だけはこのように縄張り争いが行われるっていう、はあ、去年だか一昨年だかね、ヤンチャクラブの撮影中におじさんが来てシート貼ってたよね。そう。はあ、思い出した。はい。はあ、どうするんだろう。今年長男は、まあ、受験生だから、まあ、花火行くのやめとくかって感じになってるけど、長女があれなんですよね、中1になったんで仲間と一緒に花火に行くみたいな。足立区の中学生だからね、仲間と一緒に足立の花火に行きたいよね。でも危ないんだよな。わしとしてはできるだけ穴場の花火鑑賞スポットみたいなところに行ってほしいんだけど、仲間、去年はね、長男にその穴場を教えて10人ぐらいでいい感じのパーティーを組んで行ったっぽいから、それに習ってやってほしい、行くなら。ね、北千住とかから足立の花火見に行こうとすると、本当北千住駅は川からちょっと離れてるので、川に行くまでの道が
一方通行みたいになってて、一度川に向かったら深夜まで絶対戻れませんみたいな感じになるので、なので北千住側で見るのはまずお勧めしませんと、帰れなくなるので。なので退路を確保した状態で見られるところはどこかっていう話になるわけですね。そうすると小菅なんですよね。足立の花火なんだけど葛飾区小菅、小菅 の東京拘置所っていう、何ですか、裁判前の容疑者とか、あと死刑囚ですねが収監されている牢屋があるんですけど牢屋がそこの近くは結構穴場なんですよ。なので拘置所の近く行くといいよっていつも言ってるんですよ。だからそれを案内したいですね。拘置所の方だったら北千住とは反対側の岸なので結構スカスカというか、スカスカとまでは言わないですけど、帰ろうと思えばいつでも帰れる状態が維持されていて、かつ花火もまあまあよく見えるという感じなので、ちょっとそっちに行くといいぞというのを案内しておきたいですね。はあ、さてと、昨日やってたこと、昨日はわしは新卒の人たちの研修の終了日みたいな感じで、なんか研修を受けてどうだったかを発表する会みたいなやつを見てましたね。でその後打ち上げの飲み会をやって帰ってきたって感じですけど、それは置いといて、それはまあかなりいい会で、なんか本当すさまじく優秀な新卒の人たちが3ヶ月ぐらいでなんかなんだろう爆発的に成長している様を目の当たりにして、なんか怖いちょっと入社してきた時点で優秀なのに、なんかすごいロケットスタート、いや羨ましいな。でもあれだけ優秀な人たちがこんなに至れり尽くせりの研修を受けて、なんか最初からフルスピードで業務に投入されるっていう、いやわしが新卒で今わしがいる会社に入れたかっていうと多分無理なんですよね。わしは紆余曲折あって今の会社に潜り込んだ感じですけど、新卒で入るのは相当大変な会社だと思うんで、いやー偉い偉いっていうか尊敬しかないですね。はあはあ、やれやれ、何の話してたっけ。そうそう、それは置いといて、昨日なんか大変なことが起きてたっぽい、その裏で、会社でっていうよりは世の中で世の中で業務に使われている Windows がなんか常に再起動を繰り返す症状に苛まれるっていう、なんか今もまだ収束してないんじゃないかなっていう大変なことが起きてるらしくて、はあ、なんかファルコンっていうセキュリティ用の監視ツールですかね、監視ツールみたいなやつがなんかアップデートをミスったっぽくてその最新版に上げると再起動しまくるっていう、なんかやばい状態になっちゃったらしくて、でなんかセキュリティ系の監視ソフトってなんか普通の、まあ、その辺にある単なるソフトと違って、なんか OS の深いところまで見なきゃいけないせいか、なんか要求する権限が多分多いんでしょうね。だからまあだからっていうこともないと思うんですけど、あでもどうなんだろう、 Windows はどのアプリでもこれ引き起こす可能性あるのかな、わかんないですけど、多分ドライバーレベル、デバイスドライバーレベルで食い込んでるから、起動してしばらく経つとな、 OS の根幹部分を壊せるっていうかそのクラッシュさせられる、クラッシュさせることができる、しょうがないですよね。でもね、そうでもしないと OS の全てを監視できない、うん、あとリモートでなんか OS を操作して管理することもできないから、しょうがないんでしょうけどね。まあであればこそもっと
堅牢な作りになっているべきが、なんか結構なんていうんですかねどうしてこんなことが起きちゃうんですかね。はい、クラウドストライクっていう会社のファルコンっていう製品かな。はあ、なんか思ったより多くのところで使われてるっぽくて、なんか自動販売機とかただ Windows サーバーとかに結構入れて使ってることが多いっぽいんですよね。だからサーバーがやられてるとか、サーバーがやられるとね、なんかクライアントがいくらアプリとかだったとしても、その iOS アプリとかだったとしてもね、サーバーが動かなきゃ動かないとか、あと会計システムとかもね、 Windows サーバーで動いてたらやばいし、いやー大変大変ですな。はあ、はい、ちょっと触れてみましたけど、よくわかってないよくわかってないけど、はい、大変ですね、頑張ってくれっていう感じ。はい、次の話ですが、というか今ストップウォッチで何分だ、20分、21分弱。ストップウォッチ便利だなもうとっくにタイマーは鳴ってるのに、その後何分経ってるのかストップウォッチを見るとわかるな、すごくない最初からそうしろとそれはそう。今日の予定なんですけど、今日午後、やばい、頭がやばい、朦朧としてきた。今日午後あれなんですよね、あの先週予約したバイクの修理っていうかメンテですね。別に壊れてるわけじゃないんで、あの旅に出た先で壊れるのを防ぐために、予防的にパーツ交換をするっていうやつですね。あのドライブベルト交換ですか、ドライブベルトっていうんだっけ、多分合ってるけど、今乗ってるスクーターのエンジンの動力をタイヤに伝えるための、まあ、ゴムベルトがあるんですけど、もう今乗ってるバイクが丸14年、そろそろ15年みたいな感じになってて、でだいたい10年もしくは2万キロ1万5千キロぐらい走行距離行ったら交換みたいなのが目安らしくて、でもう当然10年は経ってる。でこの間北海道行って帰ってきて1万1000キロ、1万2000キロか、1万2000キロ超えたっていうのもあって、出先で壊れられたら困る。だいたいスクーターのツーリング中の故障原因ランキングみたいなやつつけるとしたら、多分1位と2位がタイヤのパンクとベルトのなんか切断多分この2大巨頭だと思うんですよね、うん、なのでタイヤは去年交換したからまあよくて、だとするとベルト交換をすれば、まあ、またしばらくいけるでしょうと。なんか本当にお金がなくて、バイクの買い替えとかいつになったらできるんだろうっていう。もちろんバイクを大型バイクに買い替えるのはわしの中では規定路線ではあるんですけど、しかも買うとしたらローンで買うから、まあ、今手元にお金がないことにそんなになんか影響はないんですけど、それにしたってね、さまざまな計画が崩れた今回のマックが壊れた、うん、いや下手したらこの秋に MacBook Pro M4 MacBook Pro を買うつもりではいましたけど、一回スキップするかも。 Apple Care を月々払いのやつに切り替えて、一回スキップして1年間おとなしくしてるとかっていうのをしないとダメかもな。 MacBook Pro ね、買うとしたら2年ローンなんですよ今。2年ローンだ、確か2年ローンが金利 0% なんで、で2年ローンで買うとして、で今見積もると80万80万あのストレージ 2TB のメモリー 128GB のなんかやつがあの見積もると、 M3 の MacBook Pro がなんか80万円するんですよね。なので2年 80×、 あ違う違う、80÷24 は3万5千円ぐらいですか
3万5000円ぐらいしそうなんですよね。はあ、3万5000円かける、なんかまた場所取りの人が来たやばい、今わしがいるこの場所が欲しいんでしょうね、多分ね。あと30分以内にはどくんでえ、ちょっと待って、そうだよね、月々3万5000円払わなきゃいけないんで、2年間、結構しんどいですよね。まあ払うにやぶさかでないんですが、そうなると今回ね9万円ぐらい飛んでるわけで3回分支払い、3回 MacBook Pro の24回ぐらいの3回分ぐらいのインパクトあるわけで、はあ、まあでもなまあ今回3万7100円で直して、で秋になったら売却して M4MacBook Pro に買い替えて、まあリセールバリューが残ってるうちに売却するのがいいですよね、多分ね。いくらで売れるかな、いつもこんなことばっかり言ってる気がするけどなんかちょっと待って、よいしょ、何メルカリで M1MacBook Pro を売ると今いくらで売れるでしょう。 M1MaxMax 64GB 14インチ MacBook Pro、 はい、いくらだ、ほうほうほう、40万円結構30万円とかで売れてる。あ、そうか、 1TB でも40万円ぐらいで、 2TB2TB 実際売れてるのは30万円とかですかね、30万円です。同じスペックのが昨日30万9800円で売れてる。ただちょっと前、1ヶ月前には42万5000円で売れてる結構ばらつきある。え、昨日30万円で売った人もっと欲張れたんじゃないか、これは。あ、でも昨日ほぼ同じスペックのが36万9800円で売れてる。そう考えると30万円ぐらいはいけそうな雰囲気はありますね、この感じだと。30から40の間ぐらいだ、40スタートでじわじわ下げてってどこで売れるかみたいなことをやれば売れそう。そうすると、まあ、買い替えて、まあ、80万円ではあるものの、まあ、メルカリ下取りで、まあ今のところじゃあメルカリ税とか全部引いて送料とか全部引いて30万手に入るとして、まあ実質50万円を、はい、払えばいいということになるわけですね。そうするとなんかちょっと和らぎますよねいや本当はあんまり高く売れないんだったら家でなんか家族のマックとして余生を過ごさせようかなと思ったんですけど、だとしたらなんか30で売れるんだったらまあ売った方が良さそうですね。はあ、いや、まあもちろん M4 の MacBook Pro が出たタイミングで同じようなことを考えてる人がたくさん出品するかもしれないので、それで、まあ、市場の原理で値下がりするかもしれませんけど、あんまりそれ今までなかったんだよな。どうだろう、ちょっとまあそれは見るとしても、はあ、なんか希望が湧いてきた。80万円の24回払いの、まあ、ローンを組むとしても30万円手に入るんだったら最初の8回分ぐらいは支払える。そうですね、8回か9回分ぐらいにはなるから
それで繰り延べられるっていうか、はい、まあいいでしょう。それで時間を稼ぐというのはありですね。なんかそれでいい気がしてきた。なんか全然いける気がしてきた、80万円でも。ただ当初考えていたビジョンプロ、もうビジョンプロ買えますけどね、もう買えますけど、ビジョンプロを50万円で買うかっていうのは、MacBook Pro を買った後、余震がまだあったら買おうかな。いや、ちょっと待って。ビジョンプロを24回払いで買うとしたら2万円じゃないですか。で、MacBook Pro 月々3万5千円で、ビジョンプロも2万円とか、月々5万5千円を2年間払うことになるわけでしょ。もう家賃じゃん。絶対嫌だよ。ビジョンプロを買うんだったら、私多分条件として、ビジョンプロを買おうとする1ヶ月前から毎日クエスト3を使う。クエスト3を使うべき。わし、いつだったっけ？クエスト3、メタクエスト3を、なんか、半年ぐらい前に買った気がするんですけど、去年だっけ？買って、全然使ってないですよ。なんか。それ使ってないのに、ビジョンプロ買って使うわけないじゃん。いや、わかんないですけど。困るよね。なんで、ちょっと、いや、でも、わし、多分ですけど、メタクエスト3を使ってない理由としては、やっぱメガネと相性が悪い。メガネかけながらやりづらいんですよね。で、ビジョンプロの方は、もう自分のメガネの処方箋を送って、専用のレンズをはめ込んで使うみたいな感じだから、まあ、快適に使うことが約束されてるわけですよね。それに対して、メタクエストの方も、なんかメガネアタッチメントみたいなやつがあるらしいので、本気で使うんだったらそれを取り寄せた方が良さそうですよね。ちょっと一回やるか。なんかビジョンプロを前提とすると、メタクエスト3の方に、なんかメガネ用のアタッチメントみたいなやつを真面目に組んで使う方がはるかに安いですもんね。多分2万とかかかるとしても、なんか無料に感じてくるっていうか。 やばいっすよね。ストップウォッチタイム、はい、今31分、やばい、結構話してる。なので、ちょっとこの土日でメタクエスト3ちょっと使ってみよう。それによって、もうメタクエスト3でいいじゃんみたいになったら、ビジョンプロを買わなくて済むので、その時点で50万円浮くじゃないですか。そうすると結構楽になりますよね。ちゃんと買ったものを使おう。あと、売るべきものを売ろう。なんか、今年に入ってから、ほぼ毎日出社してるんですよ、平日。で、昔、前職の頃は、あんま出社してなかったんで、メルカリとかの発送とか、全然、なんか、売れましたっていう通知が来た瞬間に、梱包済みのやつを、なんか家の裏にあるヤマトの配送所に持ち込んで、なんか売れてから3分以内に発送みたいな。 そう、ちょっぱや配送みたいなやつができてたんですけど、今それやろうとしても、売れたらその日の夜にコンビニから出すみたいな感じになるから、ちょっと遅いんですよね。別に遅くても、コンビニに配送してしまいさえすれば変わんないんですけど、気持ち的に今までヤマトの営業所に直接出せてたっていうのを、多分誇りに思ってたんでしょうね。それが失われることが気がかりで、メルカリに出せない病みたいになってて、それを今克服しなきゃいけない気がする。今回の Mac の修理の費用を賄えるぐらいのお金、まあ、プラスアルファで SD カードの損失を補うぐらい。5万円分ぐらい家にあるものを売る。あと、メタクエスト3を使う。メタクエスト3をこの夏休み中に使わなかったら、わしはもう売ります。はい。多分そうした方がいい。なんか、本当にお金がなくなっている原因はそういうガジェットなんで、使ってないガジェットなんで、そういうのを売却していく。はい、やれやれ。
マジでちょっと出費を締めていく、もしくはその給料以外のお金を得るみたいなことをしないと本当にお金がない、やばい、はあ、やばい、めちゃくちゃ暑い。よし、そろそろなんか場所取りをしたい人が様子を伺ってるから撤収するか。ちなみに今の気温は、はい、こんな感じですね。36度だって、36.5 度。ひー、やば。よし、じゃあバイバイ。ピー。